クレジットカード、レシートをお受け取りください。ありがとうございました。クイックペイでお会計ですね。お支払い金額を確認し、クイックペイをタッチしてください。レシートをお受け取りください。ありがとうございました。